泣いてるシーンも入ってんのこれ。マジっすか。うるさい。僕はどうしてもこの瞬間に、まあ、ウルさんに感謝を伝えたかった。じゃあセカンド行きましょう。じゃあセカンドも結構な局面だったので、その条件ってプレッシャーなんですか。これがね、そのヒート決めの時に、まあ最終ヒートになればおのずと何秒以内にクリアすればクリアっていう条件の中で競技ができるなっていうのが分かってたんで、そこに僕を置いてくれと。日置と僕だと同じか若干僕の方が早いっていう認識だったんで、でまあ日置は想定ぐらいのタイムでクリアして、そのまさかのフランスのシャルルが落ちたりとか、意外とこうタイムがバーって間延びしたじゃないですか。まあ、有利な状況に見えるんですけど、なんか僕の場合17秒いくつでクリアすれば進出ですって言われて、で逆に僕これゆっくりやるっていう想定があんまなかったんですよ。ベストタイムでバーって登るっていうイメージでいたものを、自分のイメージより5、6秒遅い状態でやっていいよって急に言われた感じになったんですね。疲れてない状態の用意ドンから リズムよく半分ぐらいまでは、まあ、8割ぐらいのスピードで行こうと思って始めたんですよ。ただこのやっぱスパイダークライムの難しいところって、まずこれこの距離のスパイダークライムを対戦形式でまずやったことがないんで、どこが半分とかも分かんないんですよ。そろそろゴールボタン見えるかなと思ったら、結構遥か上の方にゴールボタンがあって、あれこれまずい、全然自分が思ってる進んでないぞってなったんで、なんか最後の方をずっとこうなんか上見たり、横ずれてないかなとか、もう忙しい感じで、まあ、ちょっとあんまかっこよくないゴールになったんですけど、チームメイトは「お前危なかったよ」ってめっちゃ言ってましたね、はい、この両チームどちらかがここで姿を消すかという結果になります。やっぱ最後のでは、この決める勝負っていうのはね、プレッシャーがまたありますね。ブルー2014ファイナリストアルティオール社長、はい、川口智弘42歳オーストラリアスピードスターダイク、アシュリー。こんなに一瞬で決まるステージってやったことなかったんでね、そもそも十数秒で終わりっていう。17秒93を出せばサードステージ進出が決定。オーストラリアアシュリン・ハーバートは15秒51を出せばサードステージ進出が決まります。いよいよこの第5レースで全てが決まります。レディー。結構ありますよね。前半僕の方が早いんですよね。このまま行くのかなと思ったら、この辺からちょっと若干横を気にし始めて、で上ちょっと見たんですけど、全然まだまだあるぞって。ああ、っていう。あのスパイダークラミってスパイダーウォークもそうなんですよ。セカンドのスパイダーウォークもそうなんですけど、リズムがすごい大事で、手足手足のリズムがあるんですよ。で1回4点でピッて止まっちゃうと、そこからねリスタートするのって結構難しいんですよね。やっぱこれ僕も1回自らこう確認して緩めちゃったんで、なんかそこから加速するのがもう難しかったですね。これね全く見えないんですよ。ただ音と振動はつながってるんで、なんとなくわかるんですよ。あの回数を数えようと思ったんですよ本当は。1、2、そう、何回で上まで行けるのか数えようと思ったんですけど、ごめんなさい、もう1回目から数えてなかったんですよ。10年前にファイナルステージに行った時にスパイダークレームがあったんですよ。その時は12メーターぐらいだったんですよ。でその時よりやっぱ長いんで、イメージとその現実がなかなかリンクしなかったですね。あとこれ僕ハーネスつけたの、日本でハーネスつけたの10年ぶりなんですよ、ちょうど。あ、ね、本当にファイナルぶりなんですよ。やっぱこのハーネスをつけると選ばれた人しかつけれないハーネスなんで、なんか緊張がねグッて増すんですよね、はい、これちょっと悔しいんでもう一回やりたいですねこれ。はい、あれ
泣いてるシーンも入ってんのこれ。泣いてるシーンも。マジっすか。きゃー恥ずかしい。久しぶりに泣いてました。いやまあよ、サードで泣いたのは初めてですね。初めてですか。サードは初めてです。ファーストはいつも泣いてる。僕興味じゃないんで。ファーストは40回大会で4年ぶりにファースト超えた時は泣いたんですけど、基本的に僕はあまりこう泣いたりしないんで、まあちょっとサードのインタビューでなぜ泣いたのかご覧ください。サスケワールドカップ2024サードステージ、ここからは第3ヒート、サードステージも後半戦に入っていきます。そうです。これはブルーが上がれるか上がれないかの問題ではなく、日本がファイナルに生き残るか生き残らないかがかかってた局面だったので、レッドのレッドが落ちた時のためにも行かなきゃいけないっていうダブルのプレッシャーがあったんです。想定外だったんですよね。慶太郎が結構いいところに行くと思ってたんで、ちょっと予想外の中でやるサードステージでした。これは川口智弘42歳。このサードステージはクリフを越えてファーストにたどり着けるかがファイナル進出への大きな分かれ道と話しました。川口の1回目フライングバー、ファイナルに向けてベストのサードステージをしたいと言っていた川口。サードは2年40回そう、新月地すごい久しぶりな感じがしましたね。2年ぶりだけど、2回目のジャンプ、ここは耐えました。落下の60センチ、ここうまかった。このここからこううまいんですよ。どうだ、うまいですよね。しっかりと手さあ、これ半周でいくんで、ちょっとまあこれ本当どれだけサイドインではぶら下がる時間を短くするかが勝負だと僕は思ってるんで、なるべく早くいくっていうのがコツっすね。予定よりは使うね。できんじゃうね。でもよく落ちなかった。危なかった。2個ぐらい危なかったけど大丈夫。ほとんど危ねえじゃん。大丈夫。よく耐えた。いやいや、2個ぐらい危ないって ほじくり返されたんで、いや僕もなんか2本ぐらいちょっとイマジだったんで、でもこれ3回しか飛ばないから2本危ないってことはほとんど危ないですよね。ここはでも緊張しましたね。やっぱり本番で落ちてる、最後に落ちたのはここなんで、慶太郎のあのサイドインナーに足がぶつかったのを見た状態でこれやるんで、まあ足を閉じて開いてっていう動きになるんですよね。この島をかわす、サイドインナーをかわす、戻ってきて閉じて、結構難しいんですよ。その練習はさすがにしてなかったんですよね。イメージで最初の一振り目にこう足元を見て確認しながら閉じて開いてってやってるんで、見てもらえば分かると思うんですけど、少しでもいい結果を残したいと言っていた。まあこういうことはね、結構冷静になりますね。おさらいして自分でちゃんと。次に待つのはスイングエッジ、川口智弘のスイングエッジです。第40回大会2022年、サードステージ、このスイングエッジで屈しています。川口智弘スイングエッジ閉じて開いてるんですよ。ここで大きく振って1回目取っている。仲間たちをちらっと見て このジャンプ自分で揺らしてしまった。またない、またずにこれ揺れている、揺れている。スイングエッジを超えた。2年前にスイングエッジを落ちたときにいろんな原因があるんですけど、まず一つ大きな原因が、まずスイングがちょっと僕の中では足りてなかったんですよ。振りが弱い状態で最後行ってしまったんで手が入らなかったっていうのがすごい反省点で、自分で確実に行ける十分な振りを作ってから飛ぶっていうのをずっと決めてて、まあ、それ2年間練習してきたんですね。で、まあ、余力もあったし、こう気合も入ってるから一振り目バーって強めに振って、二振り目もバーンって強く振れば、あとは最後の飛び出しに集中できるんですよ。なので2回目の振り結構強めにバーンって前出したら、足の先は意識してたんですけど、振りが強すぎて違う部分に
スイングエッジが当たるっていう予想外のことが起きて、でバッて当たった瞬間にまずやべって思ったんですよ。数秒の間に2つ考えたことがあったんですよ。まず蹴っ飛ばした揺れてるスイングエッジが待てば止まるのかどうかを判断したんですよ。で見た時にすっげえこうやって揺れてたんで、あ、これはクリフを越えなきゃいけないっていう使命があったんで、まずないって瞬間的に判断したのと、蹴っ飛ばした後に最後の発射前の後ろにスイングして3つ目のスイング位置見た時に、ちょうどこの自分の持ってる突起と最後の突起が近づくようになるなって分かったんですよ。これはいけると。だからこれたまたまなんか運任せにえいって言ったんじゃなくて、一応頭の中では大丈夫だと思って飛んでます。まあ、ここで落ちてるんで2本目から3本目で嫌なイメージはあったんですけど、それでもいけるっていう判断になって飛び出すっていう。川口智弘スイングエッジ大きく振って1回目取っている。仲間たちをちらっと見て、このジャンプ自分で揺らしてしまった。待たない、待たずに行った。揺れている、揺れている。スイングエッジを超えた。2個ぐらい危なかったけど全部だよ。強い。ハートも体もどちらも強い。バカかお前、ありがとうって。待たずに行った。いやもうこの瞬間はもう最高の景色ですよ。まあまだ終わってないですけど、もう僕が何年ですか、6年半ぐらいですか、見たかった景色。やっとクリューにまた挑戦できるなっていう。こんなにクリフの前で嬉しかったのは初めて。すぐ触りに来ちゃった。川口智弘はお久しぶりです。クリフに触っていませんでした。あー、この感じだっていう。最後にクリフに触ったのは、ただそれもつかの間、まあ、これ超えてポイント取ってからいけないっていう、あの時はまだウルトラクレイジー局面だったんで、まあ、ちょっと緊張感がこの後出てきましたね。ファーストステージのリタイアが3回大会連続、初挑戦です、はい、そしてサードステージのスイングエッジ、前回大会はドラゴングライダーで屈した。腕力的には結構残ってたんで、いやこれはタイミング合わせればいけるぞっていう18年以来意識ですね。今この時はおよそ6年ぶりのクリフです。最後のクリフはでもあれですね、6年前のクリフは1回目のジャンプで落ちてるんですよ。カウジッター通してしまった。だ1本目の方が意外とこうなんか怖いんですよね。1本目 しっかりやろうっていう意識ありましたね。現在もクライミングをしています。指先の力には自信があります。クリフディメンションバーティカルリミットバーストが鍵。大きなポイントとなるクリフディメンションにやってまいりました。ジャンプ1回成功で10ポイント、2回成功で20ポイント。99番、常連だった川口智弘、6年ぶりに帰ってきたクリフトの再戦だ。ジャンプ成功、まず1回成功。そして左右をしているクリフディメンション川口智弘、チームにポイントをもたらすか。2回目は失敗した。沼地への落下、なんかタイミングとしてはまあ若干離れてるように見えるんですけど、まあ成功できる範囲内だったかなとは思うんですよね。ただなんだろうな、まあやっぱちょっと疲れてたのかな、目に見えない疲れというか、一瞬持った感触があったんですよね、クリフの突起を。でも成功する時ってそれがもっとなんか強いこうグッていう感覚があるんですけど、ちょっと浅いなっていうイメージでしたね。ねえ、なんかひよきにそのカウント行ってもらってるんですけど、これをもうずっとサードステージが始まってからずっとそれを声出してシミュレーションして、ただ僕カウントされながら実際本番でクリフやるのは当然初めてなんで、まあ、そこの違和感みたいなものは一歩目掴んだ後からはちょっとやっぱりありましたね。まあ、あとはその見えない疲れがあっ
ったのか、まあ久しぶりの景色でこうスイングと飛び出しが狂ってたのか、まあ比較的いいジャンプができたなとは思ってるんですけど、悔しいなっていうのと、まあ次42回チャレンジできればいけるかなっていう感触もちょっとありつつっていう感じですね。はい、ここから僕初めて見ます。感情覚えてますよ。感情はどうなったかは、ただ何を細かく言ったかまでちょっと覚えてないですね。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。久しぶりのクリフ1本目つかみましたね。そうですね、まあ、5年ぶりですか。これもう一度触れる日が来るのかちょっと半信半疑だったんですけど、こうしてみんなの力を借りて触ることができて、まあ欲を言えばいろいろありますけど、あのクリフをつかむ感触を久しぶりに味わえたのは大きな収穫でした。川口さん、いい表情をしてますよ。はい、さっきも先にやった光くんと舞ちゃんにも言ったんですけど、とにかく笑顔で終わろうねと。せっかく初めてのワールドカップ日の丸背負って出たのに悲しい顔して帰るのはちょっともったいないんじゃないかなと思うんで、みんなで笑顔で最後ウルさんに締めてもらいたいと思います。ウルさんにどんな言葉、チームメイトにどんな言葉かけますか。ウルさん、はい、いや本当いや、この数ヶ月たくさん順位トレーニングしてくれてありがとう。よく頑張った。もうウルさんがいるからやっぱり負けないぞっていう気持ちでサードもやれたし、いろんなことがありましたけど、今こうやって同じチームでやれてること本当ありがたく思います。ウルさんありがとう。でもない、よく頑張った。笑顔で帰りましょう。お疲れ様でした。ありがとうございました。へい、なるほど、いいインタビューですね。いや、今思い出しました、何言ってたか。多分これ第一声、今何て言ってましたっけ。ありがとうございましたって言いました、ね、あんまり僕ね、多分こうサードで落ちてありがとうございましたは多分言わないんですよ。多分ね、ごめんなさいとか悔しいですとかで、バーって感情がこういろいろ出てきて、満足だったなって思ったんですよ、瞬間的に。まあやりきったなっていう、僕のもう僕のベストはサードステージでここで出したなって思えたんで、まあ、自分としては納得のありがとうございましたっていう言葉だったなっていう。まあね、ここでまだ勝負は決まってない状態で、ウルさんに言葉ありますかって聞かれるなんて思ってなかったんで、まず感謝の気持ち、もうそれはなんて言うんだろうな、もう15年前からの、まあ、新世代としてサスケ選手としてウルさんが牽引してきたから新世代って言葉があって、で今のチームブルーの日置とか俺とかメンバーがいて、まあ僕がこのブルーとして日の丸背負えたのもまずウルさんがそうやって引っ張ってきたからっていう意味の感謝と、まあ僕とウルさんの中でこの10年ぐらいですかね、まあいろいろあったんですよ。でまあ、すれ違ってた時期も正直あったんで、まあ、ここ数年また一緒にこうやってウルさんの方がこう歩み寄ってくれて、一緒にトレーニングする機会が増えて、でこの日の丸を背負うっていう舞台ができて、さらにそこで絆が深まって、もう15年前のように結構頻繁に一緒に練習したんですよ。だからワールドカップで一緒に戦えたこともそうだし、ウルさんと一緒にクリフの練習とかをサードの練習とかクリフの練習をなんか笑ったり励まし合いながら
宇治宮パークで練習してきたっていう時間が、まあ、僕の中ではちょっと個人的な話になってしまうけど、このワールドカップの一番意味のあるものだったかなっていう、まあ、だから僕はどうしてもこの瞬間にみんなの前で、まあ、ウルさんに感謝を伝えたかった、まあ、皆さんの前で僕の気持ちを、まあ、出したら自然と涙が出てきたっていう感じですかね、はい、恥ずかしいな。次42回になってきます、はい、やっぱりこの団体戦を今年経験して、なんか一回りサスケ選手として成長できたかなっていう感覚がすごいあって、ものすごく自分のサスケに生きる経験だったなと思ってて、で、まあ、個人的にももちろんファーストもクリアできたし、まあ、次サードステージのこのクリフにリベンジする準備がこうできるなっていう印象ですし、まあ、今ももうトレーニングしてるんですけど、かなり調子はいいので、どこも怪我もしてないですし、このまんま怪我なく順調に調整すれば、まあ、皆さんが期待しているエリアに僕が挑戦する可能性は全然あると思うんで、まあ、そこに向かって進んでいくっていう気持ちです。頑張ります。はい、ぜひ42回の、クリフのその先に期待しててください。ありがとうございました。新作動画続々公開中。チャンネル登録よろしく。